秋バラ祭りありがとうございました。嬉しかった。海鮮イベント告知ギリギリだったけど来てくださった皆様ありがとうございました。優しいね。地元のまあ地元の現地の地元で何かイベントをやるっていうのはある種一つの何かアイドルとしてのやりたいことリストの一つな気がしてて、世界基準でのだからそれを一つ叶えることができてとてもありがたい、嬉しかった。また次の機会があったらまた来てね。あのあと稽古行ったんだ。稽古楽しいです。メンバーが公園でタスマニアの話いっぱいしてくれたって聞いて、嬉しい。LINE も送ってくれた。なんか黒板朝からタスマニア書いてる。なんでタスマニア、なんで今日なんだろう。嬉しい。暖かい。
タスマニアマジで楽しいんだ。頑張ってると思う。いや、頑張ってないのかもしれない。結構楽しいんだよ。結構は楽しいの。みんないい人。お仕事はね、何も NGT にはヒノが必要。
知ってるんだ。私がいない公園であんだけ名前出してくれるぐらいあったかくて、帰る場所も作ってくれて、でも私の力不足で生きていけない。生きていくために選択しなくちゃいけなくなっちゃう。このまま人を頼り続けなくちゃいけない。辛いな。もう一人で生きていきたいけど、一人で生きていく力が足りなくて、誰かに迷惑をかけて添えてくれた期待にも応えられずに、別に私一人がいなくなったところでさ、別に世界は回っていくんだけどさ、そんなこと私が一番分かってるんだけどさ、でもそれを誰かにそう思われた時に、私の存在意義とは一体何ってなるよね。私が今までやってきた1から100まで全て無意味だって反抗をされてしまうことになってしまうから、私はそういう生き方をしてきたつもりはなかったんだけどってなってしまうし、でもそれもこれも私が力不足のせいなんだ。そう思わせる私が悪いの。だから迷惑をかけてしまう。メンバーもファンのことも大好きだよ。だから辛いんだね。完璧な自分を見せることができなくて辛いんだ。隠れてしまいたいし、逃げてしまいたい。だから演技をすることが好きなの。虚勢を張るのが好きで、見栄を張るのが楽。ありがとう、必要と言ってくれて。その言葉で生きていけるから。帰る場所を作っていてくれてありがとう。
すみなさい。